そうなんですよ。今回私がこの曲本当にめちゃくちゃずっと前に好きで、この曲自体がもうバラードが大好きなんです、私が。なのでいつかやれたらいいなって思ってて。そうです、よかったです。もう雰囲気違いましたよね、去年とはまたガラッと違う感じで準備してみました。はい、そうなんですよ。ムービーの時にちょうどともやもこう椅子に座ってるシーンあったじゃないですか。でその時にともやめっちゃ緊張してて、もうガッチガチだったんですよなので、もっとラフにもう緊張せんでいいよって、もうなんなら声出して歌ってもいいよみたいな感じで、もう全然口パクで撮るんですけど、もう口パクがぎこちないならもう歌っちゃえって言って、もう私も歌ってちょっと声出してみたいな感じで、ちょっとそんな感じで撮影しましたね。めっちゃ緊張してたらしいです。そうなんです。でなんかその録音自体も、てか友達と一緒にこう録音も一緒に合わせたわけでもなく、私よりも先にこう智也がレコーディングをしてから私がレコーディングをしたんで、そのこうなんていうんですか、その同じ曲ハーモニーが合うかどうかも私もちょっと不安だったんですけど、智也がもうバッチリ歌ってくれたんで、もう私もそれに合わせて録音した、レコーディングしたって感じで、はい、しましたね。そうです네, 제가 좀 한국어로도 얘기할까요? 제가 저번에 그 토모야랑 그 무비 찍었을 때 엄청 토모야가 많이 긴장을 했어요. 그래서 조금이라도 긴장 풀 수 있도록 그냥 막 불러도 돼 그렇게 얘기하고, 좀 제가 생각했던 것보다 많이 긴장을 했더라고요. 네, 근데 좀 재밌었고, 원래 제가 녹음을 한 후에 토모야가 하는 게 맞는데 그 일정 때문에 토모야가 먼저 녹음을 했어요. 그래서 제가 그 녹음을 한 거를 듣고서 녹음을 했는데 생각보다 너무 좋아가지고 잘해주셔가지고 네, 너무 감사했어요. 네. ありがとう。よかったよかった。